焼きそばパン好き？私はメロンパンの方が好きですね。あ、いいよ。取引しよ高橋くんのこと聞きたくて。う。ああ、2年8組？あ、そう、2年8組。あ、1個あるよ。1個あるけど、これ焼きそばパン1個かな。焼きそばパンか。ジャムパンとかは厳しい。厳しい。クリームパンはいいよ。それかあれ、宮田先生の爆弾あるけど、これメルティーキッス5個だけど、それどいや、5個はきついね。ちょっと誰かが買って広まるのを待ちます。う？彼はね、早川さんのことがね、気になっているよ。早川さんか。マドンナだもんな。勝てないや。クリームパン、今日の午後までにじゃあ今から、振り込んで。はい、購買行ってきます。はい。はい。これは俺の机でいいから。ありがとうございます。はい引き出しでいいですかね。あ、いいよいいよ。ありがとうございます。カードでもいいし。すいません。決めたことないじゃん。こんな